お疲れ様、ありがとうございます。さやーはいはい、じゃおっと、こんばんは、こんばんは。ハッピーさん閉め出してたの。ハッピーさん一生ずっとここにいたよ。キャッツタワーの上でね、寝ようとしてた。今ね、配信終わったらすぐ起きた。いい顔してる。こんばんは、こんばんは。お、爪研ぎする。かわいい。こんばんは、こんばんは。ちみちこちん、アフター配信。爪研ぎ中。相変わらずいびきしてる。いびきじゃないってこれ。本当にハッピーさんは口呼吸で、その口呼吸の音がねしちゃってるの。いびきじゃないの。何回も言うけど、なんかさ、そうスタッフさんとも話してて、何回も言ってるの私的には結構辛い方で、いびきと思われるの確かに仕方ないけど、ハッピーさんは辛い中生きてるから、生活してるから、なんか後ろの髪貼っとこうかなとか思ってたけど、それもそれで逆に気になっちゃうなと思ってやめた。こんばんは、こんばんは。そう、頑張って生きてるの、ハッピーさん。かわいい。こんばんは。元気ですか？元気です。アフター配信いつもさ、すぐにやるけど、個人でのアフター配信だからさ、なんか話せることが限られてるよね。そのやる、配信する前のこともあんまりないの。こんばんは。ハッピーさん、さっきもどこにいたの？いつも一緒だよ。この私から離れる時はないな、ハッピーさん。ただたまたま音が聞こえなかっただけか。あのちんちこちんの時は私ね、イヤホンしてたから、片耳こっちだけだから余計に聞こえなかったのかもしれない。今はイヤホンしてないから、そうがっつり聞こえるんだと思う。ごめんね。こんばんは、こんばんは。もう暗い。配信する前さ、全然明るかったのに、もう秋から冬に行くんだね。この間まで夏でさ、全然7時まで明るかったのに。そう、マイク付きイヤホン、ワイヤレスっていうの、ワイヤレス。そう、イヤホンしたの気づかなかったでしょ。そう、かわいい。キャットタワーの一番下にある。マイク使うと低方向だけだからね。そうだよね。ここしかも髪の毛通してる。わからんね。そう、ちんちこちんハイアフター配信だからさ、そのまま今日15分やって、毎日アイドル配信も終わりです。今日朝からさ、ちょこちょこ地道に代表をやってたんだけど、またいつの間にか15分ぐらい寝てた今日。今日は15分短かった。なんだろうね、刺激されてるんだね、目と脳が。携帯の光でやっぱメガネは必要なんだね。ちょいちょい今日はね、島民の方と当たったの。大富豪お昼かな。嬉しいね。そう、ブルーライトカットのメガネ一
シノキは寝落ちしたい。やっぱそうだよね。でも逆にしない人もいるよね。どっちかで本当に分かれると思う。逆に都落ちしてムッとなって目が覚める時もまあ私もねあるけど、そう大富豪やと寝ちゃうルーティーンになってる私きつ無だからね。無、昨日は誰とも当たらなかったかな、メンバーと。うん、当たってないな。今日も当たってないな、まだ。ここ最近本当にずっと当たってたんだけど。今はランキングないんだろう。配信してたから見てない。大富豪できてない。今日も9時からゴールデンベッドタイム、私はフルでやっていきまーすやっていきまーす。ああ、明るいうちダイフをしたら寝るっていうルーティンな。確かにしてるっちしてるかな。最近何回か当たってきらめきゲットしました。それ私かな、嬉しい。結構私ね、遠見の方じゃない違うファンの方の方とね、めちゃめちゃ大富豪当たるの。何回もなんか2回連続で当たる人もいるし、私がそのまま終わったらすぐさゲームスタートしてるから同じなんだよね多分じゃそう、同じ人と当たるのすごいよね。まあ、時間空けてでも同じ人と当たることはここ最近多いかな。今8位、ありがとうございます。本当に今はじゃない、今じゃない、今日は10月14、もう明日で約半分だよ。10月のやばいな、本当に気抜けないよ。30日まで本当に怖いね。そう、一瞬でポイントさ縮まるし抜かれる、怖い本当に冴えとやるサイクルごと合えば当てるのに。そうなんだよね、なかなか難しいんだよな。それが今日の明け方乱戦って、そうなのか。いやーねー、悔しいからさ、絶対に絶対に8位以内に入るよ今日もツイートしてたけど、もう最近大富豪してるからさ話題がなくなっちゃう、やだあれ昨日だっけ、昨日カブトムシの幼虫の写真載せてツイートしたのか。いやそれツイートじゃないよ、配信で話したわ昨日。そうだね、さやがツイートするとポイント伸びる気がする。本当に、じゃあ毎回やっぱやっていこうかな。そう、大富豪のさ、私のカード一押しにしてくれてる人は分かると思うんだけど、一言にね、結構大富豪やってる時はある程度いいねがたまったら変えてるんですよその時は結構大富豪やってる時で、やっぱそう、告知大事。そうなのか、じゃあ最後まで告知はしていこうかな、ツイートで。カブトムシね、結構みんな見てくれてるみたい、ありがとうございます。プラス幼虫も見てくれてるよねなんで今日チンチコチンでさ、川島が見てくれてたいやでもお互いフォローしてるから嫌でも見るか。かわちいね。手に入れたわけ、それ、そうだよね。
ハッピーさんだるま、ありがとうございます、たくさんね、顔しも冷静だった。あんま苦手とはね聞いてなかったから、今日は早めの配信だから寝る準備が早くできそう。いつもさ配信8時半からやってるじゃないですか最近は。でそのまま9時から10時までは絶対大富豪やってて、で結局10時から11時までもできる限り大富豪最近やってたから、寝る時間がねいつの間にか遅いんよ。こんばんは、こんばんは。可愛いよって言ってるのさやだけ。そりゃそうだよね。いたら嬉しいけどあんまり聞かない。私の周りにいないもん今まで。カブトムシの幼虫とかいろんな生き物見て可愛いって言ってくれる同士っていうのいない。夜ご飯は決まってない。ご飯なさそう。何かあるかな。どうしあんまりいない。やっぱ結構ね珍しい人種みたい。でもさ、あの幼虫のツイートしてからそのリプを全部結構見てるんだけど、同じ幼虫飼ってるっていう人もいたし、写真付きで可愛かった。むっちりむっちりだったみんな。私の子たちはまだバラバラだったから。かわちいいね。さやね、水大丈夫、水大丈夫。水はよく見てたな。花壇の掃除、草むしりとかしてるとき、むっちりむっちり。肉厚よね、かわいい。特に私やっぱさ、自分が白3本のサイリウムってこともあるし、ハッピーさん白いし、白い子に結構目がいくのかな。かわいい。だってカイコもかわいいしな。まあ昔からだけど、そう、むちしてるのがかわいいの。そのうち食べそうな発言。いや絶対食べんよ。まあ、食べたくなるほどかわいいっていう言葉は言ってるし、これからも言うんだけど、食べないよ。生きてる子絶対食べん。生きてなくても食べたくはない。食べれるっちゃ食べれるけど悲しくなっちゃう。そう、さっき白の服も着てるしね。こんばんは、こんばんは。カブトムシも幼虫は白いから可愛いの。いやでもカブトムシはもともとカブトムシ自体が本当に好きだから、白じゃなくても好きで可愛いって言ってると思う。可愛いよ。あと少しで15分経っちゃうかな。そうだね。なんかさ、大富豪もめちゃめちゃ大事なんだけどさ、公演もさ、もうそろそろ次26日からお客さんありでの公演が始まって、私もね一日でも早く公演に出たいと思ってるし、出なきゃいけないから練習もしなくちゃで、しかも私の中でね SK のチームの中で一番難しいと思ってるチームが K2 なんですよ。そう、いつ定点で見ても難しい。なんかさ、動きが大きく激しい上に難しい、私が苦手とする振りがたくさんあってやばいんですよ。でも早く出たいから頑張る。こんばんは、こんばんは。
本当だ。今日で562日目。ありがとうございます。学生最後みたい。学生できるといいな。いや、しなきゃいけないか。スコドイチのアバターさん、パチパチありがとうございます。はじめまして。はじめまして。こんばんは。こんばんは。ね、見学はねしたいとは思ってる。生で見るのとやっぱり違うからね。頑張ろう、本当に頑張ろう。アンダーね、出てない。 K2 のアンダー出てないの。私と川島でまた一緒にやらなきゃ。冬ちゃんも教えてくれるみたいに前言ってたから、一緒に頑張ろう。同期昇格も同期一緒。そう、8人も初だからね。カレーのおばたさん、パチパチありがとうございます。よし、じゃあそろそろ終わりにします。そう、ゆうちゃんは K2 アンダーあるんですよ。めっちゃ練習してたのをレッスン上で私も見てたからさ。その時私はちなみに E をやってました。E、 いつかね E も出られるように。確かにユニットもね、かわしか。そう、ハッピーさんいるよいるよ。静かに寝てる。よし、頑張ろう。ではランキングを読みます。38、ウニアバターさん1位、スコディッシュのアバターさん。2位、ハッピーさん。3位、ハッピーさん。4位、ハッピーさん。5位、ハッピーさん。6位、ハッピーさん。7位、なんだっけ、イズリンさんのアバターさん、ごめんなさい。8位、ハッピーさん。9位、ハッピーさん。10位、ハッピーさん。11位、ハッピーさん。12位、ハッピーさん。13位、ハッピーさん。皆さんありがとうございました。ね、練習も頑張り、大富豪も引き続きやっていきます。はい、皆さん今日も朝から大富豪をしてくださった方ありがとうございました。まだねイベント期間長いですが頑張りましょう。あっあとか言ったけど、久しぶりにやろう。7時からなんかあった？今日なんかある？いや、少しでも言ってもらうために7時からサーヤタイムで大富豪をやって、その後9時からもゴールデンベッドタイムはやります。久しぶりだ、7時から。みんなの気持ちを保ちたいやります。久しぶりにサーヤタイムはツイートはしないでいいかな。うん、いや、配信見てる人と遠見の方が分かるだけで。でもゴールデンベッドタイムとかはツイートは引き続きやります。7時からね、7時3分から1時間やります。2時間の方がいい？いやでもそれだとさ、引き続きあれだ、なんでもない。いやでも 1時間やります。7時からはサーヤタイムはね、それ以降はバラバラでやります。では皆さん今日も一日ありがとうございました。大富豪でお会いしましょう。今何かは一言に書きますね。ではバイバーイ、ありがとうございました。バイバーイ。